はい、どうも、シャーロックです。本日は、こちら、SK11 だねっていうメーカーのブランドの、垂直ドリルスタンド2ってやつを見ていこうと思います。2ってことが、昔は1があったんだろうね。はい、そんなところでございます。それでは、行ってみましょう。はい、垂直ドリルスタンド2。こんな感じで、外箱はあるようでございます。まあ中にこういうのが入ってるんだね。はい、こんな感じのものが中に入ってるようでございます。で、ここになんか注意書きみたいなことがあるね。ちょっと気になるね。はい、箱の横を見てみるとね、主要機能としていろいろ書いてあるようでございます。買った人読んでみてください。重さは 3.17kg のようでございます。で、さっきの丸の中の部分だけど、ここだね。ここに書いてあるみたいだね。補助ハンドルをつける部分が、幅が、22ミリ以上。で、あと、まあ、その補助ハンドルのところの直径が、まあ、各45ミリだったり、43、42、38っていう直径のものじゃないと使えないみたいだね。まあ、そのようなことが書いてあるね。ちょっとはね、ドリルを選ぶって感じかな。そんな感じのことが書いてあります。はい、んじゃあね、ちょっとでかくて映しきれないけど、中身出していきましょう。はい、出すとね、こんな感じで、中に入ってて、まあ説明書だね。で、物が、よっと、はい、物がこんな感じで入ってるようでございます。で、あとはね、ワッシャーが入ってたりするね。そんなもんかな。付属品がこれとね、付属品、はい、そんなもんかな。以上でございます。さて、んじゃあね、これちょっと組み立てなきゃならないからね、じゃあちょっとやっていきましょう。これ取ってね。さあ、どうするかっていうと、説明書見ろって話だよね。はい、じゃあね、まあある程度っていうか、ほぼ組み立ててあるんだけど、じゃあちょっと、説明書通りにやっていくとだね、これまあついてたんだけどね、ここにボルトがあるから、支柱がちゃんと止まってるかどうか、確認する必要があるでございます。だもんで、まあ一回ちょっと外してみようか。組み立てるのにバラすっていうね、よくわからんことをやってるけどね。はい、あ、そうだね、こんな感じで取れるみたいね。で、これがちゃんと止まってるかどうかを、このここのネジでを締め付けることによって、確認しましょうという話だね。じゃあ、締め付けましょう。はい、こんな感じで大丈夫かな。まあ多分ね、そんなそこまでは締める必要はないと思うけど、まあじゃあ、よし、はい、まあこんな感じかな。いきます。これ以上締まらないからね、まあ、こんな感じかな。じゃあ、あとはこの部分かなを止めていきます。こういうボルトが中に入ってるからね、それを、ここに、わかるかな？それを、ここに取り付けるようでございます。でね、これワッシャーが本当はあるんだけど、入ってないね。どうも、欠品のあるものを選んでしまったようでございます、私。というわけで、まあ本来ならワッシャーがあるみたいだけどね、まあ今回ワッシャーなしで、組み立てます。まあ、こんな感じで入れるんだね。締めるだけでございます。ちょっと締めにくいけど、よいしょ。はい、まあこんな感じで締めれば OK かな。おお、いい感じだね。まあ組み立てとしてはこんだけだね。あとはドリルをつけるだけだね。さ、じゃあドリルをつけてみよっか。まあこれ緩めの、こうすると上に上げれるからね、こんな感じでね。
で、まあ、あとは締めのこれで固定されるかな。はい、じゃあドリルはねこれをつけるでございます。はい、じゃあねドリルの準備からしていきましょう。ここに3つスペーサーがあるからね。ね、おっちゃんのこのドリルの場合は、このここに数字があるんだけど、まあ見えないよね。この数字があるんだけど、この43ってやつをはめれば、ちょうど良くなるようでございます。まあその辺は、自分の思ってるドリルで選んでもらえればいいかな。じゃあつけていくんだけど、まずはハンドルを外しの取っちゃって、このスペーサーをはめの、ほんでまず完了かな。はい、次にここにドリルを固定するんだけど、六角ネジがあるからね、この反対側に六角の溝が、映しておく。一応六角の溝がここ切ってあるからね、ここに、さっきの六角をはめて、あらかじめちょっと締め込んでおこっか、つける感じで。おっと、はい、こんな感じでいいかな。んじゃあ、ここにつけていきましょう。はい、こんな感じで差し込んで、横でもいけるかな、とりあえずね。まあ今回はなんかスタンダードっぽいから、箱みたいに、縦にっていうか、このまあ縦かで、つけてみようと思います。あとは締め込んでいくだけだね。はい、こんだけかな、こんな感じで大丈夫かな。はい、いざ動かしてみるとこんな感じで、動かせるようでございます。いい感じだね、なかなかね。はい、じゃああとはねもうこうやって、下げて使ってもらえればいいんだけど、せっかくさっきと反対側を映してるからね、便利な機能を、ちょっと紹介してみようと思います。さあ、この部分を見ていただけますでしょうか。メモリが切ってあります。これはそのまま定規です。で、これが矢印だね。あのね、これストロークするとわかるんだけど、まあこれ60ミリまでストロークすることができます。まあそのためのどこまで今掘ってるかが分かるようにメモリが切ってあるんだね。これ便利な助かる機能だよね。そしてもう一つ、ここに棒がついてるんだけど、これ何かっていうと、これも便利な機能でございます。どうかな、これで分かるかな。例えば3センチのところまで、3センチの深さまで掘りたいよ、連続でいくつか掘りたいよって時なんかは、同じ深さで掘りたいよって時なんかは、あらかじめ、30ミリ、3センチのところまで下げておいて、ここに長ナットついてるからね。これを締めることによって、この棒が固定されます。離すと上に上がります。そして、この間の空間ができるよね。で、これがストッパーになるもんで、あとはこのまま締めた状態で下げてもらえれば、3センチより30ミリより下に行くことはないからね。同じ深さの穴を連続でいくつも開けることができます。まあそういう機能があるでございます。これ便利だよね。さあ、あとは台の部分の方を見てみると、これだいぶザラザラで滑りにくい仕上げになってるようでございます。こんな加工がされてるね。で、その上に、まあこれも SK2 のボールバーンバイスっていうみたいだけど、そういうのを乗っけたりなんかして、物を挟んでおいて、こう下げて、穴開けてもらえれば、いいんじゃないかな。はい、以上で説明は大丈夫かな？はい、今回は SK11 の垂直ドリルスタンド、こちらご覧いただきました。いかがでしたでしょうか？まだまだ世の中には便利なグッズがあるようでございます。あとはまあそれぐらいで大丈夫かな。それではまた別の動画でお会いしましょう。チャンネル登録もよろしくお願いします。バイバイ。